いくつかありましたけど、そこの仕事をですねしっかりとできるということを前節証明しましたから、今日もやっぱり0対5で負けて、その後鹿島戦だったんですけど、はい、その時に西が復帰してきたと。そうですよね。あと武藤ですね、キャスパーユンカ、キャスパーユンカ横パスを入れるシュート、武藤ばかりではなくてポジション変えながらプレーできてますからね、はい、ここはリフレクションで前を向いたユンカーです。右からスプリントをした田中ですが、柔らかくパスを出して田中、もう一度戻すゴール前、ユンカーと小泉が入っていきましたが、ユンカーと東、あー、キャスパーユンカー、大外、田中もう一度上げた、そしてユンカー、キャスパーユンカーヘディングで決めました。キャスパーユンカー、ここもうまく前を向きました。チアゴアウェスが守備に戻るが、逆サイド小泉がいる、その小泉、東国の正面、この辺をかわされ始めてくると、これね、広大なスペースありますからね、はい、前からプレッシャーいってるだけにね、これ秋元が追いつきます。キャスパーユンカーの大きなサイドチェンジから低いボール、見事に合わせました武藤、あ、失礼、田中、ゴール1アシスト、これユンカーのサイドチェンジからですね、はい、まあ、大きなスペースできて、秋元からの速いボールですね、まあ、武藤が引っ張ったことによって、ここ庄司、田中はスピードがあります、中に2人、小泉とユンカーがいますが、ここで庄司、まだある、ゴール前、ユンカー、これで 0-3 になりました。さあここでユンカーを下げます。